マジでさ、パパとママこのままやっと終わるで。今日は夫婦仲が崩壊する習慣参戦。一つ目、ママが毎日頑張ってるのに、パパからありがとうもごめんねもないねん。感謝と謝罪がないと離婚率4割も上がるねん。言葉は水みたいなもん、あげなきゃ枯れるねん。二つ目、夫なんやからこうすべきとか妻はこうあるべきとか決めつけすぎやん。勝手な期待が多すぎんねん。スマホにアプリ入れすぎて重いのと一緒やん。期待を減らせば関係は軽くなるねん。三つ目、相手をコントロールすることや。変えられるのは相手じゃなく自分だけやねん。夫婦関係はほっとけば冷めるし手をかければ必ず温まるもんやん。ありがとうって伝えたら少しずつ変わり始めるねん。俺はママもパパもみんなで家族仲良くしたいねん。みんなはどう思う？バブー。